台風への備えとして窓ガラスの破損を防ぐため養生テープを貼る方法が広く知られています。しかし養生テープはガラスを強化したり割れを完全に防いだりするものではありません。主な目的はガラスが割れた際の破片飛散を一時的に抑えることです。より効果的な対策としてはプラベニアや段ボールを窓に貼り付ける方法があります。また事前の準備として飛散防止フィルムを貼ることをお勧めします。このフィルムはガラスが割れた際に破片の飛散を防ぎ、台風時の安全性を高める有効な手段です。いつやってくるかわからない台風への備えとして早めの対策を心がけましょう。ガラスのこと、知識や役立つコンテンツを配信中。ガラス工事 .com で検索。